このチャンネルで癒しの祈りを受けて癒された方がいらっしゃいましたらご連絡くださいまた先生の癒しの祈りを受けたい方は遠慮なくご相談とご連絡くださいますようお願いいたします2018年100人以上伝道倍にリバイバルして熱く走ってきた中国教区、 2018年11月。 中国教区は、道会先生に喜ばれたいと教区長が言われました。中国教区が教会をリバイバルさせようと言われたとき、耳がそば立ちました。どれほど嬉しいのか。その一言が信仰の告白でしょう。それで中国教区がこのようにリバイバルしていますが、また速度が遅いと思います。もっと早くリバイバルして、道会図先生に喜ばれたら嬉しいです。今は教区ですが、これからは、 大峡谷になるとかして、韓国教区と競争するべきではありませんか？ファイトファイト。イト <laughs> 1>, 1年後。愛する生徒の皆さん、中国教区がついに大教区になりました。ハレルヤー愛してます。 去年からリバイバルの家族動が付き始めた中国教区が2つから3つの教区にリバイバルして2020年から大教区になりました寒い冬でも特に暖かい冬を過ごしている中国大教区の話今からどうぞ。 起きて光を放つ中国教大教区。十二月二十二日主日、大礼拝を終えて生徒たちが忙しく動いています。<noise> こんにちは。<noise> どこへ行かれますか？<noise> 宴会場です。 どんな宴会ですか天国の宴会です一緒に行ってみますか私についてきてください <laughs> 賛美が流れていてリズムに身を委ねて京に乗っています <laughs> わあ確かに宴会ですね <laughs> ここは中国大教区の集まりの場所です。今日は特別な日だそうですが、どんな日でしょうか？今日は中国教区が大教区になってお祝いのために東海ト先生の職務代行伊寿神先生が来られます。みんな楽しい心でこのように動いています。 とてても嬉しくて幸せです最初からリバイバルしようと叫んできたので現実になって本当に嬉しいです大教憶になって祝福の宴会までするようになったのでもっと感動です青セイトはみんな口元に笑みがあおれています 中国大教区の生徒たちの幸福の秘訣リバイバルの秘訣を調べてみましょう第一、私は証、あ、しの主人公恵みを忘れない私たちは初めて教会に来た時多くのことに驚きました命の御言葉を聞いて驚いて。 いろいろな病気が道海人先生の祈りで癒されて生ける神の力を体験しながら驚きの信仰生活を始めました中国大教区の生徒たちも開国を暮らしして疲れた身と心を命の御言葉と道海人先生が行う神の力で癒されて満身の家族になったそうです それで万メガ「万民マガジン」でも多くの方が明かして父なる神様に栄光を返しました「中国教区中国教区中国教区」「受けた恵みを忘れないで心に刻んでどうすればその愛に報えようか探しに探,し探そうと努力したそうです」 際に私は万民の声援要員 <noise> 地域区域 <noise> 区域長。 私が涙を出るほど感謝したのは、この方々が最初みんな土曜日も働いていました。なぜならお金を稼いでこそ中国で待っている家族に怒るからです。それに韓国では生活費が必要だから土曜日も働いていました。ところで考えてみたら、区域長なのに区域出会いにも参加できずに、どうやって区域長の使命を果たしましたと、父なる神様の前に行って、 言えるのか、それで祈っていって働きかけられました。働き人たちは平日に使命を果たしている。訪問もして生徒たちを顧みているけれど、私たちは土曜日一日だけは使命を果たさなければと祈りながら、信仰によって働き人たちを集めて、気を使いながら話をしました。それが約4年前でした。 そうしたら、はじめ、最初は信仰によって受け入れる人がおとんどでしたが、何人かは生活が苦しいから悩みました。でも、この方々も聞きがって帰って週6週間、 働働く時より5週間いいててもも収入が多い方も出てきました中国教区では女性区域は土曜日に区域礼拝を捧げます。区域礼拝が終わると長い間教会に来ていない人、出会いを休んだ人を訪問して、教会の新聞を持って遅くまで伝道して、ある時は母親の心で見れば少し休んだら、1時間でも休んだらと思ったりしますが、 だが牧者の恵みに報いを牧者に一番幸せな嬉しい知らせを伝えようという心が大きいから私も同じ心ですまた男性は仕事が終わってから夜生徒を訪問しないといけないからダニエル機動会の前まで変わらずに使命を果たすために頑張っているのを見てとても恵みを受けています 受けた恵みに報いることそれは自分が教会の一員になって区域員たちと隣人を顧みながら魂の救いに力を尽くすことでした平日は遅くまで働いてどこたちかは最善を尽くして隣人を伝導して定着できるように気を配ったそうです ギョーザを作っているパンニョンエン生徒ここは生徒さんのお店です2019年6月に隣の生徒に伝道されて今まで熱心に新婚生活をしているそうです 隣に住んでいる万民七次さんがうちに来て「八木さん私たち同じ名字だね教会に一緒に行こう」「お母さんがあちこちに癒された」と言って「どこが具合悪かったの?」と聞いたら顔面麻痺とズボンにおもらししてったのに教会に行って随分良くなったと泣きながら話をしました「院長先生と道会長先生が祈ってくださって癒された癒されたと」と自分の力では治らないの それでそうか紙の力って何だろう私は初心のものだから知らないでしょう私は同じ中国人だからあなたの話を聞いて近鉄屋で会いに一緒に行ってみると言って行ってみたら天国というところは知らないけれど教会に入ったら天国みたいでした本当に綺麗で案内の人たちがみんな殿堂送を着て挨拶をくれて。 愛をもらう教会がどこにあるのかと思いながら感じたのです私は血があってあのそのためにとっても疲れましたそれで病院に行ったら手術しなければならないのにどうしよう時間もないし と心配しましたすると教会に行ってみ身を私が信じていけば神様が癒してくださるだろうと決心したんですでん、ね、その後、1週間したら突然症状がなくなったんです教会に行って母もパッキンソン病が無だったのですがお母さん一緒に教会に行きましょうと言ったら それなら行こうと母も教会に通ったらすごくいい私が愛されているこんなこと初めてだねと世の中にこんな教会もあるんだと思ったんですどうしてそんな心になりましたか母もパッキンスン病がかなり良くなったのです私も同化の先生には会えなくて区域長から先生のお話をいっぱい聞いて教区長先生からも「 先生についてたくさん聞きました「番組業界に通ってみたらうちの統括先生は素晴らしい方だこの方が私たちのすごく愛しておられるんだと感じました」「教区の働き人たちが訪ねてきました」 その方々に聞いてみましたパニョゲ生徒さんはどんな方ですか 長い間新婚生活をした人のように教会にきれいな服を着て金鉄や也恋愛を休まないです恋愛を慕っているからそばで恵みを受けています私たちもこんな方が来てとても幸せです区域でも模範になっていて幸せです今年は6月に登録したばかりなのに来年から福区域長の使命も任されるようになりました区域の方々がよく 来られますか。はい。どうですかこのように来られると感謝です。よく帰り見てくださり、母の面倒も見てくださいます。区域長が最初は母を大礼愛の後うちに送ってから教会に戻ってきました。組長さんも随分つぶしてくださいました。それで母がとても感動しました。愛されているから本当にいい教会だ。こんな教会は初めてだと。 読者にお会いしたことはないのですが、どんな方なのか知りたいと会いたいそうです。区域長と教育の人たちを見てですか？はい、おしゃお幸せですね。幸せです。感謝です。区域員を自分の家族のように面倒を見る温かい心が集まって、今日お店に笑顔が弾けました。 第私がまさに万民主人意識教会に働き手が必要ならどこにでも行く11月愛の君 キムチ配り行事で90人余りの中国大教区の生徒たちが女性選挙会を助けて暮らし向きの厳しい隣人に手渡す美味しいキムチをつけたそうです癒しの集会で曲がっていた腰がまっすぐになったキム・ジョン・チュン執事も見えますね受けた恵みに感謝してあちこちで奉仕して東海と先生の言葉に聞き従って聖書を一節暗唱して聖書き 大会にも出て。中国文化を表現する多彩な講演を熱心に練習して、披露もしました。また礼拝とダニエル祈祷会も休まず、教会のあちこちで、主への熱い心を見せています。 いつだったか体験してうちに帰りましたがあまりにも寒くてタニエル機動会に行きたくなかったので根っこの思いを巡らして教会に行かないで家で携帯で一緒に祈りましたその日道会社先生が有名に来られて私に一言も言わないで後ろに向いて。 とめどなく涙を流しておられましたその姿を見てその時心を固めました私のような人が何者なのでしょう前は道家寺先生の愛の涙を知らなかったのに私のその夢を見てから先生の涙が私のためだと知りました私は食肉加工会社に勤めて豚ガルビを手作りしている会社ですが7時半に退社して 夕食をとったらタニエル機動会の時間になりますある時は遅れる時もありますそんな時ももっと遅れるのではなくもっと早くも,もう少し早く行こうなるべく早く行こうある時は走って行ったりしますそして私の声が少しでも院長先生の力になったらという心で祈っています教会に来てどれぐらいになりますか 10年ぐらいです2008年12月クリスマスに来て10年になりました今年のクリスマスで丸10年です区域庁を8、9年ぐらいして去年から組長の使命を果たしています た恵みも多いです。家内にも癒されたことがたくさんあって私が満面に来るきっかけになりました。 もともと中国教区は2階で、金曜徹夜礼拝2部を捧げていましたが、大教区長が、男性選挙会の働き人が、長老席に座って熱く賛美しながら、長老さんたちと一緒に、万民の熱さを見せたらと言われました。 聖火隊席にも女性選挙会員の執事さんたちが座っていますまたあちこちでこのように席が空いていると私たちが座りますそのように聞き従うと私たちが万民の主人公になったようで 万民を守る中国大教区の生徒たちが誇らしいです。金鉄哲礼会の2部が終わると建設現場で働いているから4時半から5時の間には起きて出かけます。それで遠いところは4時半ごろに近いところは5時ごろ起きて出勤しますが辛くありません。なぜなら2部を熱く捧げたから。 現場の仕事が辛くても新婚生活が辛いことはなくて新婚生活を厚くすると立て,て働くのも辛,辛いとは思いません疲れも暑さで打ち勝ってもっと一生懸命に現場で働いています同学先生が私たちのために今この時間も講義を満たしておられますだから私たちはもっと 熱い心を見せなければまた中国大教区のリバイバルの証拠にもなるし中国大教区を同化医先生が心に抱いておられるということを私たちの熱い心で確かにお見せしたかったのです生徒たちのこのような検視によって今あの大リバイバルを果たした中国大教区 特に今日は東海町職務大行の伊豆ジ福氏が中国大教区のリバイバルを祝うために来られました中国大教区の誕生地域組区域の役員の特別賛美この日のためにどれほど練習したでしょうか 続いて芸能チームの扇の舞は生徒たちの心に感動を加えます。 神様衆牧者ありがとうございます愛しています中国大教区が大大教区に向かって中国大教区が大大教区に向かって まず中国教区が中国大教区にリバイバルするように祝福してくださった素晴らしい神様に全ての感謝と栄光を捧げます大教区になるまで老会長先生が皆さんを心に抱いて愛して 立派な篠下部の方々が担当するようにしてくださって、東海道先生にも感謝しているでしょう。東海道先生は下から着実に成長するように、成長の秘訣、昇進の秘訣はリバイバルすること、篠下部はリバイバルすれば昇進するのです。 東海道先生がそう教えてくださいましたが、中国教区がリバイバルして大教区になりました。東海道先生の言葉が確かなものとされて、私たちは大変な時期に大変だと言わないで、信仰によって興奮して、このように幸せなあおれ、あおれ、幸せがあおれるのを見せてくださって、どれほど感謝でしょうか。大教区長にも感謝します。愛しています。 イスジン牧師は清潔を切に慕う生徒たちに清められるための具体的な方法を説明して天国の新しいエルザレムへの希望を植えつけました自分の中の悪を正確に見てそれを握って続けて火のように祈って罪と悪に負けないで罪と悪は嫌いだ私は確かに変えられる善と愛で満たすんだと。 皆さんは努力すれば美しくて強い清い御霊の人になりそれに忠実と善と愛をすめば全く聖なるものとされて新しいエルサレムへの主役に必ずなれるでしょう。一人一人が全ての点でも幸いを得また健康であるようにという心で祈ってくださり生徒たちの心にもその切なる心が深く刻まれます。

主への熱い心、万民への熱い心、熱い心が集まって今日の喜びをともに祝うことができました小さな熱い心が集まって実現した大きな奇跡。持ててるもものはなくても 自分が受けた恵みを隣人に伝えられるだけでも幸せだという中国大教区の生徒たち2020年中国大教区の力強い一歩を応援します。 今の祝福の試練で父なる神様が道活先生のことを思われて中国大教区の生徒一人一人が使命を立て 毒を持って、さらに忠実に走っていけるように恵みを注いでくださいました。私たちもこのような父なる神様の恵みを体験しながら、さらに嬉しいに行うことで、教区が大峡谷にリバイバルできました。 このように導いてくださった父なる神様の大きな愛に感謝と栄光を捧げますまた言葉に尽くせない愛で全世界のすべての人特に中国大教区の生徒たちを心に抱いて祈ってくださった愛する牧者東海道先生にも感謝します123起きて光を放つ中 中国大強軍、大リバイバルでボクサーに喜ばれる中国大強軍、3倍のリバイバル、リバイバル、リバイバル、ハレルヤー。